こんにちは、みゆです。今回はリクエストでお部屋紹介をいただいたので、そちらの動画を撮っていきたいなと思います。少し前に動画上げたんですけど、そこから家具とか飾っているものが変わったりしているので、また見ていただけると嬉しいです。まずはじめにベッドサイドからご紹介していきたいなと思います。で、今映っているのが、こっちがベッドで、で、この丸いものがサイドテーブルで、こちら IKEA なんですけど、で、この IKEA のサイドテーブルの上に、このニトリの、これかけれるものなんですけど、私は置いて立てかけてるんですけど、IKEA の鏡と、あと無印のアロマディフューザーと、あとキャンドルと、で、これが IKEA の購入品でご紹介したものですね。で、あとフェイクグリーンがあったり、一輪挿しがあったり、あとこれは最近買ったんですけど、アロマディフューザーじゃなくて、このオイル、このこっちでも使えるんですけど、この垂らして香りを楽しめるものも購入したので置いてます。で、目覚まし時計とリモコンですね。ライトの。で、この中はすごい汚いもの？汚いものっていうか、ハサミとか結構頻繁に使うものを入れて隠してます。で、サイドにフックをつけて、カバンを、もういっぱいなんですけど、よく使うカバンだったりをかけてます。で、このライトは IKEA です。はい。で、その上が、ここは前のお部屋紹介の動画とそんな変わってないんですけど、サングラスだったり、メガネだったり、お気に入りの写真だったり、テヨンちゃんのグッズだったり。で、この鉄板みたいなやつ、IKEA のものなんですけど、これは前 LDH の推しを飾ってたんですけど、今はテヨンちゃんのアルバムの切り抜きを飾ってます。で、ベッドは、これベッドも IKEA のものなんですけど、クッションがあって、クッションカバーは全部ニトリになってます。で、中もベージュになってます。こっちもこれもこれもニトリですね。で、下のベッドフレームは IKEA です。で、このクッションみたいなものが私の母が作ったものです。はい。で、ベッドの隣にあるドレッサーは、これは前の動画でドレッサー紹介で詳しくご紹介しているので、そちらを見ていただけると嬉しいです。で、コスメが結構もうぐちゃぐちゃでパンパンになってきたので、断捨離の動画を上げようかなって思っているので、そちらも見ていただけると嬉しいです。で、さっき撮っていた反対側なんですけど、こっちの壁はカレンダーと鏡だったんですけど、カレンダーのみにしました。はい。で、クローゼットがあって、で、これ新しく買ったんですけど、IKEA の棚に、一番上は雑貨屋さんで買ったノートと、フェイクグリーンと、あと雑誌とか、あと前の IKEA 購入品でご紹介した小物入れに、これはヘアゴムとか、これはまだ何も入ってないんですけど、入れてます。このスライの紙袋にはほんといろんなものが入っていて、LDH のガチャのグッズだったり、あとはコットンとか、なんかいろいろ整理しきれないものがたくさん入ってます。で、この裏に、この無印のケースにはちょっとしたコラージュのものを入れてます。ステッカーとか切り抜いたものとかペンとかを入れてます。
はい。でその下が、これも IKEA なんですけど、 IKEA のこのカゴバッグみたいなやつにドライヤーとか、あとネイルセットとかを入れてます。で横にベッドトレイとかが入ってます。で一番下はジェルネイルの、セルフジェルネイルのセットが入っています。でその隣がテレビで、テレビ台がこのスピーカーと、あとエッフェル塔、これ光るんですよ、エッフェル塔のものと。でここが汚いんですけど、スタンプとマスキングテープと、あと絆創膏とかが入ってます。でこの中が、ここは本当変わってないんですけど、前の部屋紹介とアルバムとかライブ DVD が入ってます。ほぼほぼ少女時代とか、レドベルとか、エクソとか、カラとか、バンタンとか、ここもバンタンですね、あとランペとかファンタ、いろいろ入ってます。と隣はこっちもアルバムなんですけど、これはテヨンちゃんのソロのアルバムだったり、レドベルだったりで、奥にエクソのセホンちゃんのサインボールとか、あと TXT が入ってたりで、これは K-POP のアルバム結構たくさん集めてたんですけど、ほぼほぼ実家に置いてきて、持ってきたいものだけ持ってきたって感じです。なのでごく一部のものが入ってます。でその上にその置いてきたアルバムたちの CD だけをこの中に入れてます。この棚は以上です。でテレビの横なんですけど、横はゴミ箱の上に IKEA のトレイを置いて、ボディクリームとアロマキャンドルとか、あと全部フェイクグリーンです。ほぼほぼ IKEA ですね。で上にニトリの時計で、これはパソコンが置いてあって、で奥にこの、これはこれニトリのカゴの中にパソコンの充電器とかイヤホンの充電器とかいろいろ入れてます。はい。でセンターテーブルは IKEA です。このラグも IKEA で、全部 IKEA になってます。はい。でお皿の上にお薬だったり、コンタクトケースだったり、すぐ使うもの、忘れちゃいけないものを置いてます。はい。でカーテンはグレーなんですけど、これは IKEA です。はい。でまた新しく玄関のところにこういう棚を作ったので、まだ完成してないんですけど、それはまた違う動画で、完成したらご紹介の動画を撮ろうかなと思っているので、楽しみにしていただけると嬉しいです。今回こんな感じでパパッとご紹介したお部屋紹介だったんですけど、最後まで見ていただいた方本当にありがとうございます。また詳しく見たいよっていうところがあったらコメントで教えていただけると、また動画にするので、よかったらお願いします。今回こんな感じで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。